洗い堀が結構ありますね。うん。いや、走りやすい林道じゃないですか。うん。ちょっと、うん。ちょっと先行かせてもらっていいですか。来てる来てる。あれ、届かない。あ、離れちゃった。うん。あれ、じいさんが来ないね。あれ、じじさん来ないの。大丈夫かな。
大丈夫？B リンク開始。あ、つながったつながった。大丈夫？大丈夫ですよ。ボスさん早いですよ。あ、すげえ早いよ、ボスさん。あっち行きゃよかったんだ。しまった。落ちた。大丈夫？よいしょ。あ、抜けた。あ、よかったよかった。どっち？これでまっすぐですね。まっすぐ行くと、うん。さんの絶景ポイント。あ、ほんと。もうすぐ？すぐです。あ、先すぐです。じゃあ、ちょっと先行きますね。おお、ここ？絶景出てます？やっててない。ここ？そこ、一箇所目。うわー、すごいね。景色最高。ここですよね。うん。これはあれだね。富士山独り占めだね。この上もうちょっと行くともう一回見えるはずなんですよね。ああ、結構登りも急だね。そうですね。ね。あ、でも、うん。今日は泉質が全然優しい。あやっぱ雨が降った次の日とかが大変なんですよあ、ね。うん、でしょうね。ここはね、この上の方は走りやすい感じですよね。だといいんですけど、僕ね、この先で U ターンしたんですよ。だから先、あ最後まで行ってないんですよ。U ターンしたのってあの先ぐらい？いや、あっちには行かなくてですね、うんこの目の前のうん山っていうんですか、土手をうん。迂回して、日本からこう回り込むような感じで、裏の方に行くんですよ。ああ、この道斜め上に上がっていく道？あ、いや、それは走らないです。こっちは走る。走らない。あ、この右側ね。そうそうそう。ああ、じゃあとりあえずそこまで行きますね。はい。こっちか。そうです。ああ、ここも富士山絶景ポイントだね。あ、ここか。引き返したポイント？ああ、そうです。あったり。うん、走りやすいよ。あ、そうだったんです。うん。全然走りやすい走りやすい。うん、浮き砂利だからね。タイヤ滑らしながら。あ、ここがあれだ。三つ峠の山頂下山道河口湖林道って、これここが分岐点だね。この鉄塔のところが。あれ？はいはい。あ、いいですよ。ゆっくり。滑る滑る。あ、この鉄塔
うん、そうそうそここからう。うん。登山道でしょ。うん、歩きのね。うん。これでもうちょっと行ったら、この上のところであれなのかな、終点なのかなね。ちょっとじゃあ行ってみますね。前に乗った方がいいですよ、前。うん、前、タンクの方の。うん。あ、車が1台いる。絶景ポイント。浮き砂利だから滑りますよ。うん、むっちゃくちゃ滑る。むっちゃくちゃ滑る。上の方砂利が深くなってるから滑りますよ。おお、まだ上がってんだね。結構上がってんな。途中崖崩れみたいなところあるから気をつけてくださいね。上から1台バイク来ます。上から1台バイク来ます。バイク来るよ。バイク来るよ。崩れてるところあるから気をつけてね。大きい石ゴロゴロしてるから。ああ、もう行き止まり。終点。終点。ちょっと待っててください。あ、本当だ、悪石だ。終点です。よいしょ。はい。あ、来た来た。そこ気をつけてね。はい。落石石大きいから。はい。
あ、崖っぷちだし。大丈夫？はい。あら、行き止まりですか。行き止まり。はい、お疲れ様。